ありがたいですよ。ありがたいですね。嬉しい。はい、じゃあちょっとクイズね。はい。ではクイズいきます。お願いします。マムたちは戦争の結果滅びかけて地球に来ましたが、戦争の原因はズバリ何？戦争の原因なんだっけな。あ、でも何でしょうか？漫画でも初期の頃で出てたし、アニメも結構最初の頃撮ったやつだよね。そうそう、ムームーは何せとにかく光合成なぜかというと日当たりのいい場所を取り合ったから。正解です。これでもちょっとありがたいイージークイズだったんで、イージークイズでしたね。制作の皆さん